定食チェーンの大戸屋は今日、来月から提供を始める新しい商品を発表しました。店内用、持ち帰り用合わせておよそ20種類の商品が新たに加わります。中でも弁当と惣菜を半数以上にし、テイクアウトを拡充しました。大戸屋は客離れが深刻な一方、持ち帰り商品の販売が好調で、去年に比べ 107% 伸びています。今回軽減税率が適用される持ち帰り商品を拡充し、客離れを食い止めたい考えです。軽減税率のみならず、お客様のこの忙しい時代の中、手間をかけることなく、食事を取りたいという、やはりこういったニーズというものが私たちが見えないところでより大きく膨れ上がっているというふうに考えております。